私は教育の再生を自分の政治生命をかけて必ず成し遂げてまいります。教育の再生に向けて3つのテーマを掲げました。1つ目は18歳未満の携帯電話の使用禁止、2つ目は学校選択制の導入、3つ目は30人学級の導入、以上3つの公約を実現することで岡山市の教育を再生していきます。現在お子さんを取り巻くインターネット携帯電話、そういった環境は保護者の方が考える以上に大変危険なものになっています。推薦だって広島の呉市では未成年者による殺人事件まで発生してしまいました。携帯電話の使用を禁止することで一定のご不便やご不安があるかもしれません。でも携帯電話をインターネットを接続する環境をお子さんに提供することでもっと大きな危険、事件や事故の可能性が広がっているのです。私は携帯電話の使用を禁止する、その一方で交通安全員の増員など皆様が安心して子育てができる、そういう環境を整えてまいります。二つ目の学校選択制は、子供がいじめや不登校になった時、緊急避難先として学校を選択する、そういう自由を保障します。それだけでなく、学校がお子さんたち保護者の方に選んでいただけるように、独立性のある魅力的な学校づくりを進めていく、その端緒となります。3つ目の30人学級の実現、全小中学校で実施することで学力の問題、いじめや不登校の問題、高校中退の問題を決める方に対応で解決していきます。